まずは脊椎の手術についてですね。で、これ覚えておいてくださいね。ここ固定してありますよね。固定した椎間の可動域は、まあ、普通は変わらないですね。固定してますから。問題はですね、その隣接関節。隣接関節の可動域というか、これははっきり言えば、まあ、不安定性なんですけども、ここの可動域が増す傾向にあります。ですから、固定術をした後には、固定したところのどこまで固定しているかを必ず確認して、固定しているところの隣接関節、固定していないところの可動域を作ってあげるということが大事ですね。じゃあ、ここの腱板修復術いきましょう。腱板修復術は、これはゴータリア分類、画像の、ね、セミナーでもよく話をしますけども、極上下ですね。MRI で横から見た地上面の画像で極上下を見るんですけども、まあ、そこに脂肪がどれくらいの割合で存在するのかというのを見ています。この萎縮っていうのは、外傷性腱板断裂じゃなくて、こう、対抗変性としてのですね、まあ、高齢者に多い腱板断裂に多いですから、まあ、受傷起点が存在しない、ね、変性の腱板断裂の方には、必ず確認する必要があると思います。人工股関節の考え方としては、前年角が修正される、大天使が前に出る、膝が前に出ます、側部が前に出ます。ですから、患者さんたちは歩行練習するときに、自分の足が大きくなった気がするって言いませんか？あれは MTP での踏み切る場所がちょっと前に出るからなんです。今までの足と違う。あれは、やっぱり患者さんこういうところ分かるんだなっていうのを、リハビリテーション一緒にやっていても、まあ、よく分かりますね。筋の機能というと、皆さんおそらく収縮のことをパッと思い浮かばせるかもしれませんが、まあ、それはそうなんですね。まあ、それも大事なんですけども、僕に言わせるとそれ以上に、この弛緩と伸長、こちらの方が大事です。で、我々は最終的には自動的な可動域、これを作りに行きますね、最終的にはね。で、この自動可動域っていうのは、その前提としては可動の可動域と筋の収縮が必要になってきます。当然ですよね。で、この多動の可動域っていうのは、じゃあ何が必要かっていうと、ここに拮抗筋の機能が必要になってくるんです。どれだけ強く筋収縮しても、拮抗筋がピクリともしなければ、その筋力はあまり意味がないということですよね。当然ですよね。まあ、それと、この拮抗筋の機能は2つ、弛緩と伸長があって、この順番が決まっているっていうのを覚えておいてください。弛緩と伸長。まずは弛緩です。弛緩してから伸長しなければいけませんから、伸びが悪いなって分かったときに、伸長性が低下してるのかな？それともそもそも練縮してるのかな？ここの二つのジャッジが必要なんです。つまり、弛緩してるかどうかっていうことですね。弛緩してるんだったら、もうストレッチでいいんですよ。でも、弛緩してないんだったら、練縮があるんだったら、まずは練縮を落とすっていう治療が必要になってきますので、ここでは、弛緩の評価が必要になります。圧痛所見ですね、まずはね。圧痛所見があるかどうか。で、滑出筋っていうのは圧痛がありますので、まあ、痛いとかね、痛気持ちいいみたいなこと言う人いますけども、それがあるかどうか。それと、もう一つが短縮位筋緊張。短縮位筋緊張を見ることによって、まあ、筋緊張もちろん落ちます。落ちますけども、反対側と比べたときには、短縮位筋緊張というものを落ちにくい。落ちきらないですね。まあ、練習が残ってる場合には、じゃあどうするかっていうと、まあ、僕だったら軽い収縮。これ本当軽くていいですね。MMT で言うと3も必要ないですね。2で十分。ね、それを繰り返しやらせて、こう、筋の中に血流、まず酸素ですね。酸素を供給してあげるということですね。筋は収縮するにしても、弛緩するにしても酸素が必要ですから、まあ、この酸素を供給したり、まあ、これは僕経験してますけども、まあ、そうすることによって練習がパタンと、まあ、さっきまで動かなかったところまで可動域がパタンといくってことはもう全然、経験します。で、それをしておいてから、ストレッチですね。やるならばその治療をするということですね。だから、
まあ、ここでもやっぱり順番が決まっているということになりますね。術後の患者さんは、もう一つね、厄介な問題があるんですよ。わかりますよね？痛みです。この痛みがあると、菌の濃縮が起きるわけですよね。